日はこちらでオリンシ、定番ですね。アウトドアスパイス。ちょっとね字が見づらいかな、このバージョンだと。ちょっとね明細バージョン、これがまだ残ってますんでね、これでやっていきます。映えだね、映えだね。よいしょ。一人なんでね、ちょっと大きめに。ます。座布団。座布団ってね、最近ね、そういう焼肉屋さんでもそういう名前ね、結構出てきてますけど、上カルビってことですよね。昔で言うね。特上カルビなのかな。はい。こんな感じで切りました。一番はい、こんな感じで切ってきました。では、一番ど真ん中から。うまそう。